さんはスタイル抜群だし、きっといろんな制服を着こなせるはず。お願いしたら着てくれるかな。うんうん。人間どもに打点を促すには、打点師自身も魅力的でなければならないわ。よし、カリン合格よ。カリン、誕生日おめでとうございます。もっとあなたのことを知りたいと思っています。カリンさん、お誕生日おめでとうございます。私もカリンさんのようにセンスを磨きたいです。カリンさん、お誕生日おめでとうございます。見せるポーズや歩き方を今度教えてくれませんか。カリンさん、おめでとうございます。カリンさんが気になるっておっしゃってたホットヨガ、私も気になるんです。一緒に行ってみませんか。毎日牛乳飲んで煮干しも食べてるんだけど、カリンさんみたいになるにはまだ足りないのかな。カリンさん、おめでとうございます。カリンさんとお話しするとき、いっぱい上を向くから姿勢が良くなる気がする。カリンさん、お誕生日おめでとうだにゃ。パフォーマンスがかっこよくて、リンも憧れちゃうんだ。カリンさんはとても大人っぽくて色気があって、同じ女の私でもドキドキしちゃいます。カリンちゃん、お誕生日おめでとう。綺麗なお姉さん、うちは大好きや。カリン、お誕生日おめでとう。カリンらしさをもっとニコに見せてね。ハッピーバースデー、カリン。カリンってなんか姉さんみたいだ。たまにユニークなことをしでかすところも含めてね。あら、カリンは面白いところにほくろがあるのね。他の場所にもあるかしら。探しちゃおう。今日はカリンの誕生日よ。大人っぽくて、でも魅力はそれだけじゃなくて素敵よね。ハッピーバースデー、カリン。カリンの熱い心、ランジュと共に燃やしましょう。カリンさん、お誕生日おめでとう。綺麗なお姉さんのカリンさん、好きだな。カリン先輩、おめでとうございます。カリン先輩から教えてもらったバストアップ体操、毎日やってるんですけど、これ本当に効果あります？カリンちゃん、おめでとう。教えてもらったストレッチしてるんだけど、気持ちよくて毎回途中で寝ちゃう。困ったね。カリンちゃんって結構ミステリアスな印象だけど、話してみると案外。おっと、これは黙っておこうか。カリンさん、お誕生日おめでとう。カリンさんの大人っぽい魅力に憧れちゃうな。カリンさんってダンスが素敵で見惚れちゃうの。お誕生日おめでとう。カリンさん、誕生日おめでとうございます。うう、目のやりパに困るずる。ハッピーバースデー、カリンちゃん。はい、プレゼントのクッキー。おからのクッキーだからダイエットにもぴったりだよ。カリン、ハッピーバースデー。ダイナミックなダンスが素敵なカリンと一緒に踊りたいわ。カリンさん、学生なのですから露出の高い服装や意味深な言い回しはハレンチですわ。カリンさん、私と学年一個しか違わないんですか。大人の女の人だと思ってました。カリンさん、お誕生日おめでとうございます。これ美容にいいっていうスムージーのレシピです。カリン、誕生日おめでとう。これこないだアイさんが言ってた青竹踏みだよ。おすすめ。誕生日なんて忘れてしまいそうだったけど、君にお祝いしてもらえるならいい日ね。